さあ、アミナちゃん。アミナちゃん、本当にどこにも行ってない話するよ。お願いします。別に汚い話とかじゃないから、するよ。うん。うん。何の話？もう、女の子は本当にわかると思う。多分、本当に選挙が、本当にプレッシャーで、うん、でも嫌だったんだろうね。うん、本当に本当に嫌だったの。うん、でも、本当にずっと選挙が始まるって、もう発表されて、うん、もうずーっとずーっと、なんか、うーんって思ってて、うん、選挙があった次の日に生理来た。いや、タイミングよく。2時超2時さあ、2時を回りましたけど。いや、もうよっぽど、よっぽど精神的に、あなるほどね、こんなに、なんか、いろいろ、人生いろいろあったけど、うんうん、こんなに追い詰められたことはなかった、過去。まあ、安心したんだろうね、体が、ね。本当に体が安心したんだと思う。うん。うん。人間の、だって、その、選挙の次の日って水着撮影だったでしょ？そうだ。それぞれの、